この放送はご覧のスポンサーの提供でお送りします。赤ちゃんがハイハイするようになったら食べ物以外のものを飲み込んでしまう誤飲にご注意。寝返りができて自分で移動ができる、ハイハイとかできるようになってくると周りに興味を持ってきて、で自分で移動して口に持っていきますので、もう寝返りができる頃から非常に注意をしていただきたいなと思います。誤飲で最も多いのはタバコ、続いて医薬品や効果が後に続きます。さまざまな症例のうち、小児科のお医者さんが注意を呼びかけているのがボタン電池です。最近のボタン電池はだんだんサイズが大きくなってきて、電力が強くなってるんですね。大きめですので、口から飲み込んでも食道の方に引っかかってしまうことがあります。そうすると食道の方でピタッとはまってしまうと電力が流れてきて、でそこで火傷を起こすことがあるんですね。外傷を受けることになるので非常に緊急を要します。何か飲み込んでしまったら、まず意識の状態を確認。意識がなかったり息苦しそうにしている場合はすぐに救急車を呼びます。意識がある場合の対処法は飲み込んだものによって変わります。ボタン電池や硬貨、漂白剤などは吐いてしまうと食道を傷つける恐れがあるため、吐かせないで救急医療機関を受診。タバコや医薬品などは胃の中に吸収される前にすぐに吐かせて医療機関へ。化粧品やクレヨンなどは家で様子を見ます。判断に迷ったら必ず病院に行って確認することが大切。目の前で異物を飲み込んだということがはっきりしている場合にはですね、赤ちゃんをこう手の前腕に乗せてですね、で背中から上の方に5回ほど叩いて、その後また向きを変えて5回押し出すような形で5回やっていきます。赤ちゃん の発達の段階として、ある時期まではどうしてもこう何でも口にしてしまうという時期がありますので、その時期に関してはやはり身の回りのものをよく片付けるということがとても大事かなと思います。すくすくアルバム、今週は春瀬くんとひろなちゃん。